Hello, welcome back to the channel. Today we're going to be reacting to an interview to Lovabytes. Let's get right into this reaction video, and I hope you guys enjoy it. This is from Louisiana in Indonesia. Could I request Lovabytes as a guest on Jay Mello? I really want all people to know this band. Let's spread Japanese girl metal to the world. No problem. If you're a Lovabytes fan, don't go away because the girls are dropping in for a chat. すごい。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 すご
私ベースのミホとドラムの春菜が別の女性だけのメタルバンドを組んでいて、そのバンドが活動休止になってっていうところで、もっとかっこよくて洗練された女性だけのメタルバンドがやりたいねって2人で話して、もともと知人だったギターの宮子と緑に声をかけて、そして浅見っていうボーカルに紹介を通じて知り合って、この5人で集まってメタルをやることになりました。もう私はもともと本当はメタルは初めてなんです。初めましてなんです。このバンドで初めて。そうなんです、そうなんです。どういうことですか？もともとサポートっていうかコーラスのお仕事を主にやってまして、で自分で歌うのも、ソウルとか R&B が多かった。あ、そうなんです。こっち寄りとか。そうなんですか。はい、ちょっと待って、R&B はこんなそうだから全部が初めましてで、なんか新しい扉を開いてもらった感じですね。そう、なんかずっとあったんですね、隠れた自分の。あったのかもしれない。それをこうね、サウンドはもう激しい男勝りのヘビーメタルのサウンドにのバンドにしようと思っていたんですけれども、はい、歌ボーカルだけに関してはやっぱりちょっとそのジャンルにはいないような歌い方をしてくれる人がいいなっていうのを最初の時点から思っていたので、浅見と出会った時にこのちょっと R&B 風の歌い方とメタルが融合したらどんな風になるんだろうって。先月イギリス の, メタル専門誌主催のアワードでベストニューバンド賞を受賞されたんですよね。おめでとうございます。でもどうやってそこにこう見つけてもらえたというか目をつけてもらえたんですかね。去年の、イギリス公演ですかね、去年行った時のライブ、メタルハマーの関係者だったりが見に来てくれたりとか、結成当初から海外で活躍したいなっていうのがあって、まずヘビーメタルっていう音楽がイギリスで生まれたと言われてるんですけれども、やっぱりその本場、サッカーも野球もそうですけど、ぜひ本場で挑戦してみたいみたいな気持ちがすごくあったので、世界で活躍するための皆さんのこう武器、オリジナリティってどんなところだと思いますか？私たちも本当にCD のミックス制作は海外のエンジニアさんにお願いしていたりして、サウンドは完全に海外のヘビーメタルのような形なんですけれども、私たちが作り上げているメロディーラインっていうものはすごく日本人らしさっていうものに残っていて、海外とその日本の良さ合わせたヘビーメタルが私たちの中にはあると思っていて、それがすごく良さになっていると思います。その日本らしいメロディーって どういう感じなんでしょうかね。私曲を作ってるんですけど、やっぱりでも何でしょうね、夜な抜きってなんか言葉がありますけど、なんかその日本人が好き なんかこう音階って分かりますよね。ありますよね。そういうのはやっぱり入れるんだけれど、やっぱり AC がその後乗ってくるので、やっぱ音数は少なめというか、こう AC がやっぱ乗りやすいように、私はあんま英語できないんでからこう感覚的にやっていくんですけど、でこれは AC 乗るかななんて話をしたりして相談しながら、そういう曲ですね。だってメロディーが日本っぽいと AC って難しいですよね。作詞はされてるんですか？はい、してます。私とミホもやってるんですけど、最初はだから本当に結構メロが詰まってて、それに乗せてたらもう早口言葉で。そうですよね。そうだから、ね、日本語だとね、あなたでも済むけども、英語だとユーってもう終わっちゃうんで、結構そこにはめていくのは大変かなっていうのが思います。
8月には、ドイツで行われる世界最大級のメタルフェスティバル Wacken Open Air に出演されるということで、そしてイギリスの Bloodstock Open Air への出演が決まったって、これすごくないですか、どんなパフォーマンスにしたいですか。私たち結成当初からもう出演したいと思っていたフェスで、もうそのフェスに日本人女性バンドが出るのが、はい、ラブワイツが初になるんですね。うわ、名誉なことなんですけど、ね、もう私たちの持つちょっと日本人女性らしさを残しつつ、激しいパフォーマンスをしてこれたらいいなと思います。いや、もうぜひその日本のね、そのプライドというか、はい、すごい人がいるんだっていうのをぜひ見せつけてほしいなと思います。はい、頑張ります。じゃあ最後に世界の視聴者の皆さんに向けてメッセージお願いしていいですか。Thank you for your support. We are Love Lights from Japan. We hope we're gonna play a show in your beautiful country. Please keep banging your head until then. See you soon. Okay, so let's check out a track from Love Lights. This is called The Crusade.All right, that was amazing. Hope you guys enjoy this reaction video. I'll see you guys next reaction video. Bye-bye.